い、どうもアニマルパチモトでございます。それでは今回は整体を購入いたしました。はい、だからね、パチモト協会金魚、イモリ、エビ、メダカでやってますけども、今回はその中でメダカを買いました。ありがとうございます。というわけで開けていきますか。チャームで買いました、ね、パカ、はい、入ってますね。これだ、これだじゃないかな。はい、青メダカ6匹とミユキメダカ10匹っていうのを買いましたね。はい、こちらミユキメダカですね。見えるかな、わかんのかな、こういうのって色で。ミユキメダカちょっと青くてね、背中がね光るんです。これかな、どうかな、なんかちょっと入れてみせますか。色は、見ようかな。初めてこの青メダカっていうのを買いました。どうなんだ、ミユキメダカも青いんですけど、この青メダカ多いのかな。ちょっと分かりにくいですね。ちょっと容器に移してみ、やってみたいと思います。さて、ちょっと容器に移しました。こちらの方がミユキメダカですね。背中上から見ると分かるんですけども、メダカって、ね、結構上から見ると綺麗なんですけど、こういう風に背中の方に光のようなね、青い光がこうやって出てくれます。可愛らしい、非常に可愛らしい。こちらがミユキメダカと呼ばれるメダカです、うん、いいですね。もっと青いかなと思ったんですけどね、まあそのうち青くなるのかもしれませんね。でこちら青メダカ、青いメダカとかで青メダカです。全然青くないんやけど、はい、こんなもんなんですかね、青メダカ。こっち6匹で900円でしたけど、全く青くないんやけど、ミユキメダカよりこっちの方が高いです。茶色い、こんなもんですかね。青メダカ6匹900円、青メダカってこんなの。ミユキメダカの方が良かった気がするんやけど、なんかそのうち青くなるんですかね。詳しい方がいらっしゃいましたらちょっと教えてもらいたいんですけど、青メダカ6匹900円でした、うん、900円しいいけどさ、青くない、 青いのこれ、青くなるの、うん、どうなんでしょう。青メダカ、それでは新たに立ち上げました20センチ水槽の方に、こちらの方はですね、青メダカ、青くないけど青メダカ、温度合わせと水合わせ多少してます。はい、1時間ほどですかね。これを投入したいと思います。いってらっしゃい。さあ、この中で頑張ってきてくれ。5匹6匹入りました。むしろ白い。むしろ白いけど、むしろ白いメダカ。青いのかなこれ。青いんですかねこれ。青メダカですかこれ。どう見ても白いんですけどね。白いよね。白メダカ、これずっと一人一匹いますね、うん、青いのかね、これ青くなってくるのかね。なんとなく青いように見えて、思い込みがまあ見えるかなみたいな、なんとなく青いかなみたいな、うん、まあ、とりあえず青メダカ入りました。さてこちらの水槽、実は前にリセットした60センチ水槽の余った方を
新たな水槽にしていまして、実はこの中にミユキメダカ7匹入っております。はい、こちらのミユキメダカ非常に綺麗、わかりますかね、上から見るとね結構ね背中が青いんです、光ってますね。まあ、先ほど の、 あの容器で見た時と一緒なんですけども、ピンがバカだ、こういう感じでね、結構綺麗なんです、こちら。はい、じゃあこちらの方にもね入れていきたいと思います。さあお行きなさい、ミユキメダカちゃんたち、どうぞ。さっと、はい、この中で見るとどうでしょう。あ、綺麗、めっちゃ綺麗。やっぱこのメダカ好きだわ、このメダカ好きだわ私。うん、立ってかな、立ってくれてんのかな。綺麗です、めちゃくちゃ綺麗。やっぱこの背中がね青く光ってる感じがやっぱ綺麗ですね。10匹1000円だったら絶対こっちの方が、青メダカね、ここからもしかしてすんげースーパーブルーになるのかもしれませんけども、こちらの方が僕としては買ってよかったかなと思います。かわゆらしい。というわけで今回はミユキメダカと青メダカを買いました。まあ青メダカってあんなもんなんですかね。もしあの詳しい方いらっしゃいましたら、あのこんなもんだよと教えてください。というわけでアニマルパトモソでございました。にぎやかになったメダカ水槽、素敵です。ああ、今。